めちゃくちゃニンニクや。よし OK。 よいしょ。厳しいか、いけるか。よいしょ。厳しい失敗。よいしょ。整わん。そしてどうだ。よし。で最後にタレをかけて、焼き豚卵飯完成。いただきます。うまっ。
ね。ごちそうさまでした。